皆さん、こんにちは。生体やみやびの宮口です。今回はオーダーメイド枕をお作りしたお客様のことを紹介したいと思います。吹田市から見えた30代の男性の方ですね。普段からちょっといびきの方を書いているんですけれども、横向きになると止まるとのことです。この横向きになって止まるっていういびきは、この舌根沈下っていうか、下の付け根の方ですね。それが仰向けの時に奥に落ち込むっていうのがあるんですけれども、そういうタイプが原因の一つになっているといういびきですね。横向きになったらだいぶ通りやすくはそれはなるんですけれども、この方場合は他に歯ぎしりがあったりであるとか、首のこりとか痛みの方もあります。そういった気道ですね、ちゃんと広げてあげると、いびきの方がやっぱり出にくくなりますので、この方は横向きであればいびきが止まるようなんですけれども、寝ているのはもう仰向けなので、もう仰向けにちょっと慣れてしまって、例えば横向けに寝てもすぐ仰向けになったりとかするようです。そういう方の場合、やはり仰向けで枕の方ね、対策してもらった方が良いと思いますので、今なんか横向きで寝ないようにいろいろね、考えられて背中の方になんか入れたりとかしてる方見えるんですけども、やはりあんまり睡眠にとってよくありませんので、ちゃんと仰向けでも寝られるように、仰向けでいびきが出にくいようにしてあげる方が、もっとも良い対策だなと思います。